いいじゃん。火の塊となって沈んでしまう。敵艦隊見つけた。さてやっちゃうよ。近づけるわけにはいかない。敵を見つけた。艦隊増速合戦用意。なんか行くわ。マジヌメヌメする。沈め。やられた。誘爆を防いで。そうか、それやるしかないわね。対空見張りも伝としてよろしくね。沈みなさい。関西機の皆さんやっちゃってください。敵艦発見。クマの実力を見るクマ。鋼の型を軽順と侮らないで。毎度あり。40問と酸素魚雷は伊達じゃないからね。骨を断つなよ。敵を見つけた。増速合戦マジヌメヌメする。行くわ。沈め。クマをこんな姿にするなんて屈辱だクマ。落ちる。やるしかないわね。第一次攻撃隊発艦。落ちる。対空見張りも伝としてよろしくね。敵艦発見。クマの実力を見るクマ。この矢作と野戦をしたいと。面白いわね。後悔しないで。鋼の型を軽順と侮らないで。沈め。まあ落ちる。毎度あり。落ちる。近づけるわけにはいかない。落ちる。早めだ。守ります。服を切らせて骨を断つなよ。おめでとうございます。作戦成功です。いくつになっても鈴や褒められて伸びるタイプじゃん。デートくん。この矢作が艦隊で一番なの？そうね。意外と嬉しいものね。ムツキです。不思議ね。でも今日はいただいておくわ。解剖艦稲城、ウクル型解剖艦12番艦です。町も人も私が守ります。この身に変えても。
次の作戦海域の攻略が